もうちょっと落としていこう。ヒットするか。そこ止まるな、そこ止まるな。あれこれマスじゃなかった。ナイスファイト。その一言で終わらせてほしくない。ナイスファイト。高橋にしてくれとったけど、やばい。まあ、こんな感じでやってくれるでしょう。やってほしい。祈るばかりです。お疲れ様。西チャンネルやってた。はい。西チャンネル、ひろやひろやと西チャンネルですよ。あれだ、西チャンネル。はい。覚えてください。見えるか。こんな感じなの。面白いっすよ。マジで。いやいや。まあ、マジです。トップ YouTuber でもある俺にそんなこと言ってくるよ。おお。確かにな。あ、でもすごいね。18万再生、あ、俺が出てるから。藤原さんの場合です。18万再生って、あれすごい。え、味しめてる。18万再生って、マジどんぐらいエグいのか分かってないの。マジだ。YouTube 俺ずっと研究してるから、あの、すごいね、これ。10万再生アベレージ取ってるから、これはすごいよ。西谷君、顔死んでる。でも、何 ?2.7 万人か。そうっす。水木チャンネルに一瞬で追い抜かされてる。いやいや、それ言うたらダメ。肉チューブも やめて、それ絡まないこっちはやっとこそ10万人いったのに、この飛び火が何これ、勝敗予想したの。勝敗予想っていうか、展開予想することしたの。あ、誰の俺の。はいはい。あ、どういう予想したの。まあ、ミクルさんが、いや、勝敗じゃないんですよね。応援メッセージみたいになったんですけど、展開的に。それ見てください。いや、見ないから聞きたい。俺が出てみないよ、これ。確かにね。確かに。あ、なるほどね。じゃあ大きい声で言って、大きい声でどんなのか、何か起こしてくれるんではないかっていう、ね、そういう予想僕はしました。そういう予想ね。はい。オッケーオッケーオッケー。まあそれはよろしい。うん、もう信じて疑わない心。朝倉未来が勝つとか言い始めるから、みんなそのせいでなんか面倒くさいことになってるんですよ。アベマの投票でなんか6、4で俺、4、4が勝つみたいな。あー、見ました見ました。ちょっとそれを勘弁してよ。うん、一回みんな考え直して。俺 MMA ファイターでボクシングデビュー戦よ。デビュー戦でメイウェザーっていう。そうそうそう。まあでもなんかやりそうな雰囲気は持ってますから。一撃があるんだ。ただね、西谷君に今鼓膜破られて、ええ、ちょっとハンデを背負っちゃったんですよね。首じゃないですか、西谷君じゃ。いや、もうええってもう。まあなんか西谷君のおかげでね、綺麗に戦わなくてよくなりました、これで。より一層ポジティブ。いや、ポジティブ。やばいやばい、いい先輩やね。吉田さんのファンが一番俺怖いから。大丈夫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 。鼓膜ぐらい破る、もともと破れる予定ですからね。鼻折れてね、鼻も折れてるけど、もっとあのフォローしてほしいっす。何よ。いや、マジで西谷君のせいでこんなことになると思わなかった。あれだけ落とせよって言ってるやん。ちょうど言ってたのに、ずっと言ってた。やろうやってたもんね。西谷君マスできる。そうそうそう。あ、オッケーっす。そしたら動画撮ってたじゃん、見返してもらって、西谷君から本気に来たからね。2ラウンド、しかも自分だけの時はつけやがって。こっちだ、つけない。で、こっち10本するよ。え、西谷君これドッキリ。いや、鼓膜破ってみた時にこんな強度できるわけないやん。ずっと風がスースー言ってるんですよ、終わってから。やったな、やってくれたな、西谷。やってしまったな。全然嬉しくねえし、やべえな、やばいよ。嬉しかったらやばい、マジで。え、けど西谷君内心は敵だよ、内心は。内心はちょっとやってやったなって。そうだね、全くないけど。やばいぞ、切り抜き。マジ平本よりもあのメイウェザーさんだよ、あなた。どういうこと。あっちの側近だよ。ああ、なるほど。まあでもどうしようもないからね。3日前っすか。3日前よ、西谷君やってくれたら伝説だわ、お前は。いやいやいや、伝説の伝説の鼓膜破り。異名をダサ。伝説のクラッシャーや。ええ、ちょっと待って待って、それ言うなって、それダメなやって。伝説のクラッシャー。西谷君はでもまあいいじゃない、その戦法でね。その戦法、西谷君といる時はみんな気をつけないといけないってことだから。間違いない。あの、人の性格を変えるので難しいじゃないですか。こっちが変わるしかないです。だからまあ誰が一番悪いかって言ったら、もうぶち当たる。え、僕っすか。今日マスする予定だったのに、今日は無理っすねってなるから。ああ、そうですか。そうそうそう。え、じゃあ、あの最初はそうなんですか。あの、なんかつけてるじゃん、これ。ああ、これつけてんのになんかあばら行かれたとか言って嘘ついて。いやいや、嘘じゃないから。嘘じゃないから。
ミシェル君今日頼むねーって言われた。頼むねって言われたもんな。すいません。最近あのミクさんに誘ってもらえんかったからスパーリング今日寂しかったんだ。それの喜びで重くやめちゃったの。いやいや違う悪いやっちゃう。悪いやっちゃう。だからこれ勝利郵送とかじゃなくて試合3日前に朝倉ミクの鼓膜を破ってしまいましたっていう動画にしたい。もちろんミクがそれはやべえ。炎上しかしない。多分 DM にいや大変ちょっと今でもやべえ。言っとくか。でもさ俺そういうキャラだな。そんなことなんか言ってこない。言ってくるっすか。いや普通に言ってくる。いや多分言ってこない。いや普通に毎日来るもん。いや多分言ってこない。毎日やばい。いやもう普通に来るっすよ。ミクロさんにタメ口使うのか。そうタメ口なんか使ってたいやなんかあのツッコミの時ツッコミの時みたいな。あおいいんじゃない。そんなめちゃいいからそういうの気にしないでしょ。気になるんだけど。ああ、気になるっすね。あ、気になるけど別に気にしないっすね。気になるけど変わる。まあでも変わっていこう。変わっていきます。あ、結構気になるんだ。あ、いや、あの参考にはしてます。参考というか、あの心にダメージは来ない。心にダメージはまあ一番頑張ってるの僕ですから。で、この世で一番頑張ってるの。いや、違います。あの、そう、なんていうかね、もう、あれやろ、語弊を生みまくりやな。いや、そう、言葉下手くそなよな、俺。一番頑張ってるの。もう言われる人よりも俺の頑張ってるっていう自負はあります、僕は。でも、その、頑張るよって言ってるわけじゃなくて違うとこに行ってるわけでしょ。まあ論点ずらしすぎじゃない。論点、都合のいい方に書いてます。そうしないと心やられちゃうんで、僕。あ、だから心弱いってこと。はい。それ言って、言ってた方がいい。僕、心弱いですよ。だから気にしないみたいな感じの人はより一層なんか追い打ちかけてくるから。あー、いや、俺気にします。めっちゃ気にしてんの。いや、結構なんか日常のさ、自分の気持ちに出てくる差が、そのコメント次第なんかテンションが下がったりとか、いいコメントが多いとテンション上がったりとかある。変なコメントもらったら多分練習とかでちょっとピリピリしとる感じはなるかもしれない。確かに。あーってことは西井君が壊してた人たちはアンチコメントのせいだったってこと。結果的には。でもやっぱその周りから見ても多分雰囲気がなんかピリピリしとる感じもあったらしいんで。あー、だからやっぱそういうのも関係あったのかもしれないですね。実際西井君は心が弱いらしいんで、皆さん控えめにしてあげてください。畑とか言おうたのに、ね、この前までついこの間まで畑なんて言ったっけ。なんかこの人を応援しないでくださいよみたいな。あれはだってしょうがないでしょ。まあ、あれはだってまあもうしょうがないです。はい、すいませんね。戦った相手になんかまた追い打ちをかけるさ、死体蹴りっていうんだよ。わかる。それ良くないよね。良くないです。ちょっと待って。試合終わったらさ、もう終わりじゃん。確かに試合前だったらいいよ。そういうのすごい。これ勝敗終わっついた後にそういうなんかザコがとかさ、ちゃうからこの人。え、もうガチ説教なってるやん。もう本当におかしいと思う。いや、俺言ったこと覚えてなかったもんな、あれ。だからあれだよ、マイキーみたいに悪の衝動を持ってるやつ、この人は心に。闇谷です。そう、闇谷くんだから。これだから西谷くんさ、多分あれだよね、はい、東京来てなかったら今頃何回か捕まってると思う。ちょっと待って待って待って、おかしい。違う、なんか闇の方向に進んでた可能性ある。まあ確かに、うん、それも確かあるかもしれない。あると思うよ。いや、あると思うんだよ。あるって言わんでよ、それ異常者やん。あるかもね。あるかもですよ。はい、みんなありますからね、可能性は。西谷君に来てんだけどさ、はい、西谷君がメイウェザーと戦うってなったらさ、どういう戦い方する。いや、まあそれこそなんかボクシングはできないんで、うん、もうそれは当たる覚悟で、相打ち覚悟ぐらいのつもりで。あ、今日お礼にしてきたみたいな。そうですね。もう突っ込むしかない。小麦破れたもんな。いや、待てまだ言う。それで俺もメイウェザーのその戦法で小麦破るか。まだ言うな、この人は。あの戦法良かったね。それしかないですね。でもあれヘッドギアだったら終わってたよ。終わっとるですね。めちゃめちゃ揺れようと思った。2ラウンド中盤やばかった。やばいって顔面聞いとったもん、壁で。やばかったマジで。挟まるだろうな。そこ止まるな。まあでも、これ全員予想したの俺の試合だけ。あ、そうです。ミクさんの試合だけ。やっぱ尺持ったね。もう全然余裕っすね。練習の時の俺らの気持ちとかも。そうですか。あれなんか B ベットの予想してんだよ、前。はい、あれね、案件でもらったもん。いや、普通にします。普通にした。はい。普通にしました。クソ面白いじゃん。 B ベットね、今回あれですからね、あの俺の試合に関しては全額返金なんで、外れても。すごいサービスです。え？ A じゃなくて。だから俺の B ベットの勝敗予想、勝敗予想じゃないからな。なんか立ってるからさ。そんな3ラウンドまで。はい。そう、戦えないでも戦えるでもどっちでも返金されるんで、外れたら。かけるだけは得みたいな。
まあ、そんな感じですね。ご用が携帯できに行ったんですね。西井くんちゃんと締めて。うずるさん倒す気持ちで行く感じですか。そうだね、もちろん。俺が西谷くん2ラウンド目やったら感じていくよ。くそぶれ、目つき変わるからな、マジで。だけど、絶対体力持たないから俺。どうなるかわからん。ちょっと、要所要所でああいう感じ出すか、ギア突然上げるか、1ラウンドもフルギアで行くか。うわー楽しみやな。でも、ところどころギア上げた方が良さそうな気がするね。そう、常に全力は確かに無理ですもんね。絶対俺持たんもん。誰よりも応援してます。おっす、任してくれ、やっちゃうよ。お願いします。ありがとうございました、今日は。はい、ありがとうございます。またね。おー、おいすー。ありがとう、こんにちは。ありがとうございます。ありがとうございます。今日はですね、9月11日なんで。それお前の試合な。え、9月あ、もう誰も言わない、言わなかったな。俺勝ち負けないな。うわ、いや、今のめちゃめちゃ良かったな。何が？クラがお前の試合だみたいな。アホやなと思ったわ。いや、俺勝ち間違いしたわ。勝ち間違いした、勝ち間違いしたわ。違うっす、そのお題じゃなくて、9月25日にスーパーライジンでフロイド・メイウェザーと朝倉未来が対戦します。そうそうそう。いや、夢の戦いです。いや本当にすごい、マジすごいな。いや、普通に考えやばい。メイウェザーの凄さを、そう、みんなね、分からんぞ。まあ格闘家しかでもまあ分からんのかな。まあまあ日本やったらそのなんていうの、あんまり格闘技浸透してないけど、世界中多分誰でも知ってるから。確かに、もう知らん人、一番有名って言ってもおかしくないからね。50戦無敗や。無敗や、すごいな。そうやな、それとミクルさんがやるんやもんな。そうやな、絶対負けない男だったいね。メイウェザーってまあ言ったら、あの、まあ天心選手は結構階級の差はあったといえど、あの天心選手がダウンしそうところも見たことなかったから。確かにな、あれも衝撃的な。いや、あれやばかった。やばかった。1ラウンドで2回、3回ぐらいダウンで、ああそう、2回で KO されてしまうな。それとやらないもんな。でもまあミクルスさんの方がでかいんか、通常体重は68ぐらいか、メイウェザーって。ああ、68ぐらいな。ちょっとちっちゃかったんか。うん、うわー、でボクシングやな。ボクシングやな、相手の土俵やもんな、そこは。体重は一緒ぐらいかもしれんけど、ちょっとミクロさんの方がでかい。ちょっと大きいな。ボクシングで負けてない選手やからね。それでボクシングに試合するから、どうなるんやろなって感じはするけど。でも世間からしたら、まあ絶対メイウェザーが勝つと言われて、で、そのビーベットとかの勝敗予想も3ラウンド持つか、ね、ぶっ倒されるか、それともぶっ倒されんかみたいな。確かに、そういう予想になってきたんやな。そうそうそう、もうそういうことよね。実際どう思う？いやー、まあね、毎日、練習僕らやっぱしてるんですけど、ボコボコにされてるイメージ。ミクルさんって本当に強いんですよね、マジで。その、もう本当に誰よりも知ってる自信はあります。その中でミクルさんが倒れる姿っていうのは、まあぶっちゃけ想像できんよな、俺は。できんの？できんと俺は思う。マジで思うけど、見てきた中で一番負けず嫌いな気がするな。おー、そうやな、誰よりも負けず嫌いな気がする。確かに、そこやな。だってアウトサイダーの試合とかでもさ、決まった時絶対タップせんよ。おー、確かにな。あの、樋口選手やと。あー、そうやな。それで歩けなくなって怪我してね。そうそうそう、そう、足壊れて。マジで、ぶっかれてもいいからって思ってしまうんだろうな。もうそれでタップする、参ったするのが嫌なんだろうな。いやー、だからボディとかで絶対に倒れんと思う。どんなにヒーローでも。そうやな、絶対に倒れんと思う。絶対倒れん。ボディはやっぱね、根性で倒れるとかって言ったりしますけど、本当にマジで足動かなくなって倒れたりするんですけど、それでも立ってそうやなと思うし。でもなんかダウンせえへんのにビビって使用試合するんは、それやったらダウンするぐらいの気持ちで前に出たろって思ってそう、あの人。あー、なんかでもやりそうやな。ダウンとかそんなの気にせず、なんか思いっきりいってほしいな。あー、思いっきり倒しにかかってほしい。それがやっぱ朝倉未来やと思うし。確かに、3分3ラウンドやしね。いつもよりまあまあボクシングですけど、やっぱ2分短いっていう。だから3ラウンド、まあ戦って生き残っとったら称賛されるかもしれんけど、なんかそこ狙いじゃないでしょうね、ミクルさんは間違いなく。KO されてでも、みんなが
入れへんその一歩をなんかあの人やったら入ってくれるんじゃないかなっていう。そうそう、入れへん間がやっぱあるんですよね、うん、俺らもあるもんな。ある、ミクルさんにやっぱタックルいけへんその膝の怖さであったりとか、ね、何回ももらったことあって、ぶっ倒されたこと何回もありますから、やっぱそれもらってもたらやっぱ入れへんよな。うん、入れんな。距離を支配されたような感覚で、なんかすごい見られてるような感じで、そうそう、でも出せなくなるんですよね、手が、うん、こっちが当たらんのに向こうだけの攻撃当たっちゃうみたいな。そうそうそう、まあ、やっぱそれをメイウェザーは持ってると思うし。確かに確かに、その世界、もう本当の世界基準ですね、完全世界トップなんで、うんうん、それがミクルさんの強さが見れる試合になると俺は思うよ。うん、一応俺らの意見からしては、うん、やってほしいな。やってほしいよな、うん、そうやな、やってくれると、やってくれると信じるしかない、うん、ぶっちゃけ正直、まあ、俺らからしたらやけど、メイウェザーと戦える時点でやばいもん。いや、やばいって、それは普通に考えたら、うん、ありえんことやな。ありえん、うん、やっぱただ強いだけじゃ無理やと思うし。ああ、そうだね。それはもう今週末か。今週末やな。あと正規の実戦っていうのは過言ではない。おお、そうやな、うん、一応会場まで見に行ってね、まあ今の時期だから大声では応援できんかもしれんけどな、うん、もう誰よりもね、今皆さんも一緒かもしれないですけど、もうめちゃめちゃ応援しとるから、うん、マジで応援する、マジで応援するよ、マジで、うん、一番2万の安い席やけど俺はまだ金ないけど、そうそう、うん、2万の席だよな、うん、一番高い席おるんやぐらいの気持ちで、そう、 VVVIP ぐらいな、そうそうそう、うん、俺気分で、そうそう、もうそこにもうそれぐらい近いよっていう、おお、そっから応援してるんだっていうぐらいで、もうその気持ちで2万円のチケット持って、おお、そうだな、そうだな、おお、そうだな、2万円チケット持って行きましょう、そうそうそう、うん、いいね、いやー、やってほしいな、やってほしい、米粒でしか見えんかもしれんけど、確かに、うん、関係ないよな、関係ない、気持ちいい、応援するのが大事、そうそう、みんなもね、やっぱり一生懸命ミクルさんのこと見てきようと思うし、ずっと、うん、そうね、みんなで応援したい、みんなで応援したい、すごい湧く試合になると思う。勝敗予想ではないな、うん、勝敗予想ではない、そんな、そう、まあ、まあまあ実際勝敗はないですからね、うん、まあエキシビジョンやけど、エキシビジョンの一、まあ一応ね、エキシビジョンなんで勝敗はつかんけど、とはいえでもだって天心選手と戦った時ケオしたもんな、もうあれもうすごい本当に確かにな、まあ倒そうとすればするほどそれは相手もね、うん、うん、そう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 、天心選手はあれ本当に倒しに行こうとしてたから KO されたし、うん、確かに3ラウンド、まあ、持つか分からんけど階級の差もあるから、うん、やったとしても、まあ、天心選手もすごい頭いいからテクニックとかで、まあ、3ラウンドしのごうと思えばできるんかもしれんけど、うん、そうね、倒しに行こうと1ラウンドからしとったから KO されたやと思うし、そうな、確かに、まあ、リスクを犯さんとな、当てれんっていうのは絶対であると思うし、確かに面白くない試合しても、そうな、わざわざこんなあの人とやれることないな、確かに確かに、まあ、一緒に応援しましょうとかな、完全にこうはな、そうやな、俺らがあの人を応援するだけの動画になるな、ああそうやな、もうただそうよ、もう、うん、応援メッセージ、もうこれがね、ミクルさん見てくれるか分からんけど、まあ、それでもね、うん、僕らがこう思ってるよっていうのはやっぱその本人目の前にすると伝えにくいかな、まあまあ、何言ってんの、まあ、何言ってんのって多分真顔で言われるかな、確かに、まあ、ここで残したらなみたいな、三倉さん頑張ってください、頑張ってください、本番マジでお願いします、お願いします、お願いしますそうやな、で試合はアメリカ基準やから、え、そう、うん、アメリカ基準らしい、あ、そうか、あ、それの説明もしてなかった、あ、そうやな、そうやな、ライジンは三倉さんとメイウェザーが戦うのが、スーパーライジンって言って、うん、あの大会は昼の部であるんで12時からスタート、12時からスタートで2時までには多分終わるみたいで、でその1時間後にあのメインが金太郎選手と堀口選手が第2部で3時から開始なんで、あの皆さんちょっと時間間違えないように、あの夜じゃなくて昼の部なんで、うん、12時からです、お間違いない、うん、では皆さん明日は本気で朝倉未来のことを応援しましょう、お願いします、お願いします、動画見てくれてありがとうございました、ありがとうございます、もしこの動画が、よかったらチャンネル登録と高評価コメントよろしくお願いします、お願いします、あと無断、TikTok の無断転載も、よろしくお願いします、お願いします、西谷君、向井さんに一言、一言ね、まあ三井さんがじゃあ前俺と喋るな、おおいい、おお、いつもね僕のことをボコボコにしてるんですから、
明日はね、マジでボーボーにしててください。お願いします。お願いします。いいね、ありがとうございました。ありがとうございました。みくさん、どうした？あれっすね、どうした？頑張ってくださいって感じですよ。まだまだだね、YouTuber の人たちは。いや、まだこっから僕ら成長していくんで。サムネに映ってくださいってところもビデオ回さないと。おお、なるほど。おお、そこまで回すよ。なんでサムネだけ映っとんの？ああ、なるほどね。それ、あれやな、いい指摘をいただきました。まだまだかな、まだまだかな、まだまだかな。いや、ちょっと待って待って待って。